美奈子に外出許可がおり、エリコは希望に満ちた心で念願のマリンライブステージの日を迎えた。そしてリハーサルで歌うエリコの姿に美奈子はほんの一瞬記憶を取り戻したのだった。それを見て康介は前後の見境がつかなくなり、動転した挙句エリコに出演中止を言い渡すのだった。揺れ動く康介の心とマリンライブステージ、エリコになすすべはないのだろうか。潮風のシンフォニー。しようとしたんだ。帰れというのに素直に帰らんからだ。なんだって。のっぴきならない事情ができてね。今回はエリコの出演を見合わせてもらうことになったんだよ。出番直前になってなんてことを。おい、きちんと説明してくれ。お前なんぞに話すことはない。どい。待て。それで済む問題だと思うのか。伊集院さん、このまま引っ込んでいられるか。エリコちゃん、待っててくれ。マリンライブステージで歌えなくなったらママの記憶はどうなるの？あの子何番目ぐらいに出るのですか？ほら、エリコちゃんは三木真一の次ですから、もう少し後なんですよ。
ている姿を見たら何か思い出せるかもしれない。思い出してあげた。内田さん、ちょっと伊集院さんが出演させないのはなぜかと直に。何だって。君、あのご婦人を知っているね。はい、祐介社長の。私が戻るまでよろしく頼む。美奈子さん、ちょっと失礼します。すぐ戻りますから。最初からエリコちゃんを出さない気だったんだろう。どうなんだ、出てきてちゃんと説明しろ。うん、諦めの悪いやつだ。おい、なんとか言え。伊集院君。社長。くそ。おい、落ち着け。伊集院君、一体何があったんだ。社長、お疲れ様。どうも。どうかパパの作ったマリーナイブステージでもう一度歌わせてください。コウスケさん、私は今度こそ君が王子らしい気持ちに目覚めてくれたと思っていたんだがね。エリコちゃんを出せないというなら出てきてきちんと説明してくれたまえ。ったく、説明できればとっくにしてるわい。コウスケさん、コウスケさん。三木新一さん、頑張ってください。はい。ああ、それから本田哲也君も。はい。三木さんと本田さんの間が私だったのに。もうどうにもならない。エリコは自分の中で何かが崩れていくのを感じた。相変わらずの美形ぶりを見せてくれましたね。さて、次の方もミキ君に負けず劣らずの美形、本田哲也君。今日のお前、波のノリじゃなかったで、もう最高。相手が良かったからって言いたいんでしょ。翔吾さん。だろ。バカ。女ってのは男で変わるわけ。男によりけり。うぬぼれてんだから。レイさん、翔吾さん、一緒のステージに立ちたかった。やめるんですか。このまま引き下がるなんて腹の虫が収まりませんよ。なんとかならないんですか。これ以上粘ってもこじれるばかりだ。エリコちゃんが辛い思いをするだけさ。くそ、いつもなんだかんだとうるさい奴らだ。お疲れ様。ちりばちりばつ。エリコ、出なかったんだってよ。え？エリコ、なんで？
レンさん、出番です。エリコちゃん、元気を出せ。マリンライブステージで歌うチャンスはきっとまた来る。そうですよね。これっきりってわけじゃないんですものね。ママ、その時まで待っててね。エリコちゃん、こんな辛い目に遭っているのに、この子は一人で必死に耐えている。この子のために早く記憶を取り戻したい。どうしたんだ、エリコちゃん。ママ、私ステージには出られなかったけど、ここでママのために歌うわ。エリコちゃん。うん。
んたとの勝負はまだ終わっていないわ。おい、止まんなよ、そんなとこで。なんだよ、まったく。田村恵理子だ。水泳大会の田村恵理子だぜ。エリコは追い返したし、ショーも大成功。言うことなしだ。誰だ、創造主。私だよ。話があるんだ。ちょっと開けなよ。リー、なんでエリコは出なかったんだよ。あんたまた何かやったんじゃないの。バカ言え。あいつは急病で、それで辞退したんだ。急病？嘘つけ。リハーサルの時はあんなにピンピンしてたじゃないか。社長、屋上で大騒ぎが起こってます。何だと。大切なエリコだってよ。あ、将来。おいおいおい、ちょっと待ってくれよ。おい、お前までやめろ、やめさせろ。どうしたどうした。だけ楽しませてたまるかっつーの。あ、いくぜ。ジュラリウムのビルの街、ビッグタウン、大人たちはカリキュレーター通りに答え出すけど、心までは達成しない。フラッシュごまかせない、ライバルは just myself、 自分一人。バイクが並んでる真夜中のモータブー、うちのフラッグが降りる。Hold dry, hold dry, 愛されたくて dry, yes dry, hold dry, 飛ばすわ wait on, warrior, yes I'm a warrior, 走りながら傷を治してみせる。エリコちゃん、とっても輝いているわ。あなたにとって歌は素晴らしいものなので、歌ってなんて素敵なの。エリ、レイ、ショウ、そしてヒロシ、ライバルたちは歌を通して一つになった。過酷な運命を乗り越え、エリコは改めて歌への意欲を燃やし始めるのだった。
軽井沢の風の中で爽やかなひとときを過ごすエリコ。にわか雨が小さな胸にもたらす一瞬のときめき。あいつの恋